妻千恵子が南品川税務須坂病院の15号室で精神分裂症患者として俗流性肺結核で死んでから順日で満2年になる。私はこの世で千恵子に巡り合ったため、彼女の純愛によって正常にされ、以前の敗退生活から救い出されることができた経歴を持っており、私の精神はいつにかかって彼女の存在そのものの上にあったので、千恵子の死による精神的打撃は実に激しく、一時は自己の芸術的制作さえその目標を失ったような空虚感に取りつかれた幾ヶ月かを過ごした。彼女の生前、私は自分の制作した彫刻を何人よりも先に彼女に見せた。一日の制作の終わりにも、それを彼女と一緒に検討することがこの上もない喜びであった。また彼女はそれを全幅的に受け入れ、理解し熱愛した。私の作った木彫商品を彼女は懐に入れて街を歩いてまで愛撫した。彼女のいないこの世で誰が私の彫刻をそのように子供のように受け入れてくれるであろうか。もう見せる人もいやしないという思いが私を幾ヶ月間か悩ました。美に関する制作は公式の理念や壮大な民族意識というようなものだけでは決して生まれない。そういうものは、あるいは制作の主題となり、あるいはその動機となることはあっても、その制作が心の底から生まれ出て生きた血を持つに至るには、必ずそこに大きな愛のやり取りがいる。それは神の愛であることもあろう、大君の愛であることもあろう、また実に一人の女性の底抜けの純愛であることがあるのである。自分の作ったものを熱愛の目を持って見てくれる一人の人があるという意識ほど美術家にとって力となるものがない。作りたいものを必ず作り上げる戦力となるものがない。制作の結果は、あるいは万人のためのものともなることがあろう。けれども制作する者の心は、その一人の人に見てもらいたいだけで、すでにいっぱいなのが常である。私は、そういう人を、妻の千恵子に持っていた。その千恵子が死んでしまった当座の空虚感は、それゆえ、ほとんど、無の世界に等しかった。作りたいものは山ほどあっても作る気になれなかった。見てくれる熱愛の目がこの世にもう絶えてないことを知っているからである。そういう幾ヶ月の苦闘の後、ある偶然のことから、満月の夜に千恵子がその古的存在を失うことによって、かえって私にとっては普遍的存在となったのであることを痛感し、それ以来千恵子の息吹を常に身近に感ずることができ、いわば彼女は私と共にあるものとなり、私にとっての永遠なるものであるという実感の方が強くなった。私はそうして平静と心の健康とを取り戻し、仕事の張り合いがもう一度出てきた。一日の仕事を終わって制作を眺めるとき、どうだろうと言って後ろを振り向けば、千恵子はきっとそこにいる。彼女はどこにでもいるのである。千恵子が結婚してから死ぬまでの24年間の生活は、愛と生活苦と芸術への精進と矛盾と、そうして闘病との間断なき一連続に過ぎなかった。彼女はそういう渦巻きの中で、宿命的に持っていた精神上の素質のために倒れ、歓喜と絶望と信頼と定感とのあざなわれた鳩の間に没し去った。
彼女の追憶について書くことを人から幾度か示唆されても今日までそれを書く気がしなかった。あまり生々しい苦闘の後はたとえ小さな一隅の生活にしても筆にするに忍びなかったし、またいわば単なる私生活の報告のようなものに果たしてどういう意味があり得るかという疑問も強く心を牽制していたのである。だが今は加工、できるだけ簡単にこの一人の女性の運命を書き留めておこう。大正昭和の年代に人知れずこういうことに悩み、こういうことに生き、こういうことに倒れた女性のあったことを書き記して、それを哀れな彼女への花向けとすることを許させてもらおう。一人に極まれば万人に通ずるということを信じて、今日のような時勢の下にもあえてその筆を取ろうとするのである。今静かに振り返って彼女の上を考えてみると、その一生を要約すれば、まず東北地方福島県二本松町の近在漆原というところの酒造り長沼家に長女として明治19年に生まれ、土地の工場を卒業してから東京目白の日本女子大学校家政科に入学、寮生活を続けているうちに洋画に興味を持ち始め、女子大卒業後郷里の父母の同意をかろうじて得て東京に留まり、太平洋絵画研究所に通学して油絵を学び、当時の新興画家であった中村常、斎藤頼次、津田清風の書士に出入りしてその影響を受け、また一方その頃平塚来亭女子等の提起した女子思想運動にも加わり、雑誌清風の表紙画などを描いたりした。それが明治末年頃のことであり、やがて柳八重子女子の紹介で初めて私と知るようになり、大正3年に私と結婚した。結婚後も油絵の研究に熱中していたが、芸術精進と家庭生活との板挟みとなるような月日もようやく多くなり、その上六膜を病んで以来しばしば病画を余儀なくされ、後年郷里の家訓をない、続いて実家の破産に瀕するにあい、新通区では一通りでなかった。やがて更年期の心身変調が陰となって精神異常の兆候が現れ、昭和7年あだ臨自殺を図り、幸い薬毒からは免れて一旦健康を回復したが、その後あらゆる療養をも押しのけて徐々に確実に進んでくる脳細胞の疾患のため、昭和10年には完全に精神分裂症に捉えられ、去年2月ゼームス坂病院に入院、昭和13年10月そこで静かに瞑目したのである。彼女の一生は実に単純であり、純粋に一私人的生活に終始し、いささかも社会的意義を有つ生活に触れなかった。わずかに政党に関係していた短い期間がその社会的接触のあった時といえば言える程度に過ぎなかった。社会的関心を持たなかったばかりでなく、生来社交的でなかった。政党に関係していた頃、いわゆる新しい女の一人として一部の人たちの間に相当に顔を知られ、長沼千恵子という名がその仲間の口に時々上ったのも、実は当時のゴシップ好きの連中が尾びれをつけていろいろ面白そうに喧伝したのが因であって、本人はむしろ無口な非社交的な非論理的な一途な性格で押し通していたらしかった。長沼さんとは話がしにくいというのが
当時の女友達の本当の意見のようであった。私はその頃の彼女をあまりよく知らないのであるが、津田清風氏が何かに書いていた中、彼女が高い塗り下駄を履いて着物の裾を長く引きずるようにして歩いていたのをよく見かけたというようなことがあったのを記憶する。そんな様子や口数の少ないところから、なんとなく人が彼女に好奇的な謎でも感じていたのではないかと思われる。女水古伝のように思われたり、また風情好みのように言われたりしたようであるが、実際はもっと素朴で無頓着であったのだろうと想像する。私は彼女の前半生をほとんど全く知らないと言っていい。彼女について私が知っているのは、紹介されて彼女と知ってから以後のことだけである。現在のことでいっぱいで、以前のことを知ろうとする気も起こらなかったし、年齢さえ実は後年まで確実には知らなかったのである。私が知ってからの彼女は実に単純紳士な性格で、心に何か天上的なものをいつでも讃えており、愛と信頼とに全身を投げ出していたような女性であった。生来の勝ち気から自己の感情はかなり内に抑えていたようで、物腰は穏やかで軽調な風は見られなかった。事故を乗り越えて進もうとする気力の強さには時々驚かされることもあったが、またそこに随分無理な努力も人知れず重ねていたのであることを今日から考えると推察することができる。その時にはわからなかったが、後から考えてみれば、結局彼女の半生は精神病にまで到達するように進んでいたようである。私とのこの生活では外に行く道はなかったように見える。どうしてそうかと考える前に、もっと別な生活を想像してみると、例えば生活するのが東京でなくて京里、あるいはどこかの田園であり、また配偶者が私のような美術家でなく、美術に理解ある他の職業のもの、ことに農耕牧畜に従事しているようなものであった場合にはどうであったろうと考えられる。あるいはもっと天然の寿を全うしえたかもしれない。そう思われるほど彼女にとっては肉体的にすでに東京が不適当の地であった。東京の空気は彼女には常に無味乾燥でザラザラしていた。女子大で成瀬校長に奨励され、自転車に乗ったりテニスに熱中したりして、すこぶる元気はつらつたる娘時代を過ごしたようであるが、卒業後は概してあまり頑健という方ではなく、様子もほっそりしていて、1年の半分近くは田舎や山へ行っていたらしかった。私と同棲してからも1年に3、4ヶ月は郷里の家に帰っていた。田舎の空気を吸ってこなければ身体が保たないのであった。彼女はよく東京には空がないと言って嘆いた。私のあどけない話という証しがある。千恵子は東京に空がないという本当の空が見たいという。私は驚いて空を見る。桜若葉の間にあるのは切っても切れない昔なじみの綺麗な空だ。どんより煙る地平のぼかしは薄桃色の朝の湿りだ。千恵子は遠くを見ながら言う。あだたら山の山の上に毎日出ている青い空が千恵子の本当の空だという。あどけない空の話である。